このね、4つは残して4つだけ折るんですね。ここは白いところを出してだから長いこと置いてたけど捨てちゃいました。私が作って置いとったら娘がいつの間にか知ってんの。記念だから持っての置いとった。さよならって。